じゃあ僕ですね、まあ、さっきも説明したんですけど、この Geeks って会社で一応ゲーム作って、スマホのゲームを作ってますってことで、まあ、ちょっと僕ですね、機械学習とか脳科学みたいなことは全然専門じゃないので、ちょっと皆さんみたいに詳しくないんでですね、ちょっとまあゲーム AI の、ゲーム AI の作り方みたいなところをちょっとだけ軽く説明させてもらえればなと思っています。はい。でまあ、そもそもゲーム AI とはっていうところなんですけども、まあまあいろんな定義あるんですけど、まあまあ簡単に皆さんに分かるところで言うと、やっぱノンプレイヤーキャラクター NPC の振る舞いに知能があるように、まあ、錯覚を生み出す技法っていうふうに言えるかなと思います。でまあわざわざなんで錯覚って言ってるかっていうと、まあやっぱ一番のところ、ゲームの一番の目的はやっぱユーザーさんに楽しんでもらえればもうそれで OK っていうところがあるんで、別にあのちゃんとした知能を作らなくていいってところがあるっていうところがあるので、まあやっぱり知能があるからに錯覚を生み出す技法だっていうふうに僕らは定義してます。で、まあ特徴なんですけど、まあそういったところがあるので、まあ全然もう全く強い AI を目指してなくても完全にウィーク AI ですと。でも明らかに開き直ってですね、もういかに面白いか、いかにうまく見せるかってところが、大事になってくるってところでウィーク AI が特徴かなと思います。で、もう一つですね、決定論的 AI っていうふうに書いてあるんですけども、まあさっき説明のあったニューラルネットワークとか、まあ非決定論的 AI だと思うんですけども、まあやっぱそう、ああいうのっていうのは、実際に学習させた後に実際に AI がどういうふうに動くかわからないっていうところがあると思うんですけれども、まあ、そうなってくるとゲームとしては困ると、デバッグできねえじゃねえかみたいなことがあってですね、あのまあやっぱりもう最初からあらかじめ全部組み込んでしまって、まあ、予測可能 でそうするとやっぱり速くなってくるので高速 で、まあ、やっぱりよりもデバッグがもう簡単にできるというところがあるので、まあ、あらかじめ何でも組み込んでしまう決定論的 AI をやるというのがまずはと、ゲームのゲーム AI の特徴かなと思っています。でですね、まあ、今回ちょっ と軽くゲーム AI みたいなものを作ったんですけども、まあ、内容としてはプレイヤーとプレイヤー1対プレイ1対ですね、まあ複数の NPC のですね、戦車によるまあ対戦アクションゲームって書いてるんですけど、まあちょっとすごい簡単なものなんでがっかりしないでほしいんですけども、もうちょっと、実験代わりに作ってみましたってところですね。で、使用したエンジンは Unity を使いましたと。で、Unity は大体皆さんご存知ですかね、ご存知、ほとんどご存知ですよね。まあ一応ご存知ない方向けに説明するとですね、まあ、簡単にゲームを開発することができるプラットフォームとなってまして、まあ、特徴としてはですね、まあ普通ゲームってまあ大手さんだともうほとんど C とか C++ で書いてると思うんですけども、JavaScript とか C シャープで書けるというところですね、すごい裾野が広がったというところがあるかなと思います。あともう一つはですね、Unity のアセットストアっていうですね、まあ、オンラインのストアがあるんですけども、そこにあの 3D のモデルであったりとか、あの演出、あの爆発の演出であったりとか、いろんなものが結構、無料で意外とすごいものが落ちてたりしてですね、結構あのお金払わなくても、もうその辺準備自分でやらなくても作れるので、まあ、簡単に、まあ、軽いゲームであれば作れるというところが特徴かなというところで、すごい Unity を、が広まっているところかなと思います。こちらの方でもですね、もう商売ロックがさっき説、ご紹介しましたです、紹介しましたけれども、まあ、この Unity 使って開発してますというところですね。で、まあ、まあ、さっきも言いましたけど、まあ、やっぱり皆さん、やっぱり AI のニューラルネットワークとかそっちの方の専門の方が多いと思いますので、まあ、この辺のゲーム開発に一時時間をかけてられないだろうってところがあると思うので、まあ、せっかくなんで Unity とか使ってもらってですね、いい実験場とかにしてもらえればいいのかなと僕としては思ってます。で、まあ、早速ゲーム画面なんですけど、まあ、最初ちょっと四角く、囲って、でそれに対して、ゲーム、青がプレイヤーで赤が、敵っていうふうに作るです。まあ、これちょっとネットから拾ってきたんですけども、敵が NPC になってまして、青の、プレイヤーを倒すために、追って追跡してで攻撃するみたいなゲームになってますので、まあ、始めると、まあ、プレイヤー僕が動かしてるんですけども、まあ、適当に追ってきて、攻撃してくるみたいな感じになってます。でですね、まあ、これなんですけど、まあまあ、よくゲームでよく使われてるんですけども、有限状態機械っていうものを使っても、まあ、皆さんもすぐは理解されると思うんですけども、単純にもう距離をもうバロメーターにしてですね、距離が遠く離れたら徘徊モードに入ってランダムにいろんな場所に徘徊すると。で、ちょっと近くなったら追跡モードになって、プレイヤーを追跡するみたいな。で、もう本当に近くなると止まって攻撃を出すみたいな、この3つの、状態だけ作ってしまって、もうそれによって、追跡するみたいなゲームになってます。で、まあ、大体見ても、もう一回見てもらうと分かると思うんですけども、まあ、大体最初もういい感じに追跡していって、まあ、プレイヤー僕ですけども逃げると、まあ、こんな感じで、徘徊モードに入るのが分かるかと思います。で、まあ、近づいてくると、今攻撃してますけども、止まって攻撃するみたいな。まあ、こんな感じでですね、まあ、すごい軽く、すごいもう簡単に作ってるんですけども、まあ、これだけでも結構 NPC っぽくなってるのかなとは思うので、もうこれだけでも、まあ、ゲームとしては、
もうこれに対してゲームデザインとかしていけば結構ゲームとして成立するぐらいの感じにはなってるかなと思います。でですね、まあ、さら地だとやっぱ面白くないんで、今度障害物を置いてみましたと。で、まあ、障害物を置いたままさっきのプログラムを動かしてみましたってところなんですけど、まあ、大体予想する通りなんですけど、まあまあ、壁とか全く認識させてないんで、もうまあまあ当然なんですけど、壁とか全く認識せずにアタックとかしてくるんですよ。まあまあ、これ当然なんですけど、まあまあ、じゃあ、これはどうすればいいんだってところなんですけども、で、まあ、今回 A アルゴリズムってものを使って、経路探索アルゴリズムを実際に LPC に入れて解決しましたってところですね。まあ、A アルゴリズムの説明なんですけど、まあ、スタート地点からの移動量と、まあ、これから予想される移動量を、足し算してですね、それをスコアリングすることによって、経路を実際に、ね、探すみたいなプログラムになってます。で、まあ、やっぱり比較的すごい効率的に、探すことができるんでですね、まあ、本当ゲーム AI の世界だとすごいよく使われている技術なのかなと思っています。で、まあ、AI アルゴリズム、まあ、一応まあ知ってる方も多いかとは思うんですけど、一応説明させていただくとですね、まあ、こういうふうに経路があってですね、まあ、S ってところがスタート、今、NPC がいるところですね。で、G ってところが、まあ、プレイヤーがいるところだとして、で、まあ、最初に、S ってところから、S ってところから、まあ、その周りをまず探索しますと。で、探索して、オープンリストってところにまず入れるんです。まあ、今、オープンドってなってるところだと思うんですけども、で、それに対してスコアリングをしてあげると。で、C って書いてあるのがコスト。で、H って書いてるのがヒューリスティック、推測コストっていうふうになっています。で、開いて一番最初その周りなんでコストは1です。で、次ヒューリスティックに関してはそれぞれ G に対して、まあ、今回に関してはですけども、X と Y それぞれの差を取ってそれを足し算しています。なんで例えばこの一番手前のとこだと 1,2,3 の 1,2 なんでヒューリスティック5みたいになってます。でそれを足し算して、スコアが6みたいな形で評価をしてますと。じゃあこの中でオープンリストの中でじゃあ次探索するのはどういうかっていうとスコアが一番低いとこっていうところになるので、まあ、スコアだとここですよね。こうなんで、これを検索しに行くと。で、まあ、これを開いて、でまあ、次また検索しに行くと、今度スコア6のところが低い。一番上の、一番右ですね。のところが低いんで、探すと。で今度は、また6が出たんで、あと6を探す。みたいな感じで、最終的に5になって、5になって、これが探索経路ができるというふうになってます。ここからこういう感じで行くみたいな感じでも、探索をしますということですね。でまあ、こんな感じで、まあ、軽く完成させましたところで、今回はですね、本当はさっきみたいにきっちりとしたマスになっているようなやつがすごいやりやすいんですけども、今回に関してまあ分かりやすくちょっと白いところにノードを貼ってますと。でまあ本当はですね、これに対して距離コストみたいなものをつけてあげないといけないんですけども、まあ、ちょっと面倒くさかったんでやらなかったっていうところがあるんで、まあ、まあ本当のところ言うと本当の最短経路になってないんですけども、まあ、動かしてみると、まあ、いい感じに追ってきてくれると、まあ、ちゃんと動いてきてくれてるかなと思いますね。それで、まあ、探索の時、徘徊の時はちゃんと、徘徊適当にどっかのノードに対して最短経路を探すみたいなプログラムになってますと。で追跡の時も今プレイヤーがいるところに対してどうやって最短でいくかみたいなプログラムを走らすと、まあ、ちょっと微妙にまだバグとか出てるんですけど、まあ、まあいい感じに動いてるかなと思います。そうですね、まあ、ちょっとおかしいですね。でですね、まあ、こんな感じで作ったんですけど、まあ、ちょっとノード、さっきも言ったんですけど、ノードが一定間隔じゃないんで、距離コストをもうちょっと加えなくちゃいけない。本当はもうちょっと最短経路でちゃんと探せるルートがあるだろうというところがあるかと思います。で、あとですね、攻撃ステートのところに入るタイミングでですね、相手が見えてからちゃんと攻撃してあげないとダメなんで、実際ですね、もうこれはさっきの見せたやつだともう入ってるんですけども、壁挟んで攻撃しちゃうみたいなことがあるんで、それじゃなくて、今プレイヤーがどこのノードに近くにいるのかってところを探してあげて、その隣のノードに入ったら攻撃開始するみたいなのを加えてあげることで、まあ、ちゃんと攻撃するようになるかなと思いますというところでですね、まあ、こんな感じで、で次なんですけども、ニューラルネットワークでじゃあ今度学習させてもっと強くしてこようみたいな感じで考えてたんですけども、ちょっと完成できませんでしたってところで、まあ、本当ですね、僕さっきも言ったんですけども、ニューラルネットワークとか本当ちょっとまだ勉強し始めたばっかりでですね、ちょっとまあ、本当ここに関して本当に皆さんの知恵を借りてやりたいかなって思ってまして、まあ、さっきちょうど島さんとかもいい感じの、話とかされてたんで、多分僕より Google の多分機械学習とかの方が頭いいと思うんで、まあ、その辺ちょっと教えていただいてですね、これからどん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 いい感じにしていければいいのかなと思っています。
で、まあ、まとめなん、もう早速まとめなんですけども、まあ、ゲーム AI ですね、まあ、さっきみたいにですね、僕は本当もう初心者プログラマーなんで、さっきぐらいのプログラムしか書けないですけども、まあ、現状プログラマーがお手製で、まあ、ゴリゴリにプログラム書いてますよっていうところですね。なんで、まあ、もっともっとこれから機械学習であったりとか、まあ、ニューラルネットワークとか、まあ、その辺の分野がちゃんと活かしていけるのかなとは思う反面ですね、まあ、ただやっぱりゲームにおいては、一番はやっぱりユーザーさんがいかに面白く思うかってところが大切なので、まあ、どうやって言っても、これすごいだろうって言ってもしょうがないので、ユーザーさんが面白くしてもらうためにはですね、やっぱりゲームデザインとか、その辺のとこ含めて、まあ、ゲーム AI っていうところが、まあ、これからどうなっていくのかってところは僕もちょっと読めないですけども、まあまあ、ちょっと、僕としてはですね、しっかり、ゲーム AI っていうところをしっかりこれからもっともっと実験上にしてですね、いい感じの、ニューラルネットワークをどんどん入れたゲーム AI を作っていきたいかなと思ってます。で、2番目なんですけども、まあ、Unity 使うとですね、本当ゲーム開発初心者でも、僕も、Unity 触り始めてまだ4、5ヶ月なんですけども、でもまあ、実験場ぐらいのものだったら簡単に作れるんでですね、まあ、ぜひ作ってもらってですね、まあ、やっぱりああやって見るとすごいわかりやすく結果が出るのでですね、まあ、ああいう感じで実装してもらって、まあ、作ってもらえればいいものができますし、いいフィードバックがもらえるのかなと思ってますと。で、まあ、ニューラルネットワークの部分に関してはですね、開発を進めたいと思ってますので、ぜひご協力のほどよろしくお願いしますって感じですね。はい、以上になります。何かご質問なんかがあれば、挙手をお願いします。ちなみに、あんまりニューラルネットワークでやっちゃうと、敵が強すぎて、そうですよね。でもまあそこまで一回作りたいですね。碁とか将棋とかあの辺っていうのは限度なんていうの、強くする限度がないから、まあ、いくらでも手に出してるんですけど、まあ、ゲームを AI がゲームをプレイするのはいいんですが、うん、ゲームニューラルネットワークで使った AI が敵になっちゃうと多分、まあ、ほとんどのゲーム機壊されちゃうんです。最近はそういうの記事上がってますよね。リーズナブルなAI を作れるニューラルネットワークっていうのはまだ全然できないので、その辺はちょっと大変なところですね。はい。ぜひ。じゃあ、一回休憩入れましょうか。そうですね。で、一応予定50分にしてますけど、ちょっと10分に対して55分。そうですね、55分。はい。じゃあ55分まで一度、休憩という形で。はい。後半戦、じゃあ、よろしくお願いします。